外国出身者が対象の市長との対話イベントは4年ぶりの開催です。台湾やアメリカ、ウクライナなどが出身の熊本で暮らす15人が出席し、生活で感じていることを大西和文市長に直接伝えました。バスの、値段はちょっと高くなって、学生バスとか。他にも外国出身者がどれだけ行政サービスを受けられるかわからない。行政書類の年号は元号中心なので分かりにくい。子どもの給食メニューは文化や宗教に配慮してほしいなどの意見が上がりました。熊本市は今回の意見を今後の市政運営の参考にするということです。